これまで登米市津山町の木工品の様子を見てもらったでしたけど、いかがでしたでしょうか。このバインダーは式典などで使ってもらったり、仕事の中で使ってもらったりなどもしています。ぜひ返礼品で登米市津山町の木工品を手に取っていただき、楽しんでいただければと思います。ありがとうございました。